森の中にレストランがあるなんて。あ、ゴンベを追いかけてたらお腹空いちゃった。ちょうどいいじゃないか。入ってみようぜ。ゴー！サトシ、力が入りすぎよ。気合も空回りしてたわ。うん、相手をちょっと舐めてたとこもあったしね。ヘイガニの力を十分に引き出せなかったな。ベカベカ。お昼ご飯食べ損ねちゃったわね。そっか、だからポケモン全然見なかったのか。俺たちも果物取ろうとして攻撃されたもんな。